かわいい。うわー、なにそれ、かわいい。今多分僕気づかれてないっすよ。普通だったらもう飛んでって。あ、バレた。気がする。かわいすぎる。あんまり木の高いところにいるのは見ないかもしれませんね。かわいい。地面は真っ白な雪に覆われているので寒いのかな。あー、かわいい。かわいい。丸い丸い、かわいいかわいい。あ、これはかわいい。お尻。あ、うんこした。なんすかね、この子なんか。
この子やばくないですか？なんかこの子やばいっすね。やば丸。うん。つぐみも来た。つぐみも来た。つぐみか。まだかわいさんだね。シンクロしてる。見たい。丸。腰どうした？丸すぎる。虫を目で追いましたね、今の。